無線の電動除草機は十数万円もかかりません。この3分以内に100平方メートルの雑草を清掃できる無線除草機。2台目はたったの3990円です。普通の機械よりも10倍早く、しかも除草効果がよりクリーンです。どんなに深い雑草でも簡単に取り除けます。メーカー直販。今すぐ注文すると5000円相当の園芸小道具とその他の豪華プレゼントがもらえます。高強度のチタン合金で作られているので、硬度が高く、変形しにくく、石に当たっても壊れません。10年使っても鋭さを保ちます。畑に小さな水たまりや小石があっても素早く移動でき、除草速度に影響しません。これがあれば除草効率が大幅に向上します。ドイツ製の大容量 5000mAh リチウムバッテリーを搭載しており、一度の充電で30育間連続使用可能。頻繁な充電が不要です。満充電の状態で5000平方メートルの面積を処理でき、標準的なサッカー場の広さに相当し、様々な園芸ニーズに応えます。重量はわずか 1.6kg で、軽量で持ち運びも楽です。高齢者や女性でも片手で使え、長時間使用しても腕が痛くなりません。腰を曲げる必要もなく、時間と労力を節約できます。除草作業が遊びのように楽しくなります。枝の剪定や芝生の手入れ、小麦やトウモロコシの収穫にも非常に便利です。50年間使用可能です。今なら30区間の無料使用を提供します。満足できない場合は無料で返金いたします。限定100台。最後の1時間の特売ですので、どうぞお早めにご注文ください。Behind the glass, the moon is here, ready to appear. And the night is right then, and the lights are shining. But no, it can be bright, oh, brighter than the moon. Brighter than the moon. And brighter than the moon. Brighter than the moon. Brighter than the moon.